電車でおっさんが痴漢と間違われて発狂してた。触ってねって言ってんだろ。俺の手はつり革にあったんだよ。DNA 鑑定しろ。定期つく前から大絶叫。DNA まで行くのくさ。満員車両で裁判始まっててくさ。カバンの中見ろ、全部見ろ、俺の人生ここに詰まってんだ。って叫びながら床にぶちまけてた。証拠品扱いは草。中から弁当箱を新聞、サンダル、後漬物のタッパー出てきて、ほら、漬物作ってたんだよ。触る暇あるか。漬物アリバイの破壊力。防犯カメラ見ろ、俺はカメラ愛してるんだ。で最後はよくわからん方向に行ってた。おっさん怖すぎ。なお相手女性人違いでした。で沈黙。やばい現場見たわ。